はい、始まりました。本日なんですけど、皆さん今日が何の日だか分かりますか？なになに？8月19日俳句の日、一句読みましょうか。読むね。はい、今日はなんと杉永チャンネル YouTube 動画投稿本数950本目の日なんです。はい、こちらです。すごくない？950はやばすぎ。949はそんなことないけど、950はやばい。これまでにも動画50本刻みで、今の YouTuber としての思いと、見てくださっている皆様への感謝をお伝えしているんですが、今日もそういう動画にしていきます。動画を長らく毎日投稿して、今現状どうなっているのか、 YouTube の収益、グッズの収益、チャンネル登録者数も全部公開していきますので、最後までよろしくお願いします。今日の動画は感謝の動画ですので、いつも応援してくださっている方はもちろん、 YouTube を頑張っている方、何か目標に向けて頑張っている方、何でもいいからとにかく見て。それでは早速始めていきます。レッツ950、手で表せない。どうぞ。早速始めていきます。では改めまして、杉永チャンネル YouTube 動画投稿本数950本目、皆さんいつも見ていただき、応援していただき、本当にありがとうございます。泣ける。2020年2月20日から YouTube の毎日投稿を始めて、計算したら912日目。そうなんです。1日に何本かアップする日もあって、912日で950本目、2年と181日で950本目でした。もう始めてから2年と6ヶ月ぴったり。2年半か。皆さんは2年半続けていることってありますか？なになに？私は同じ職場で20年働いています。あ、20年。僕 YouTube の毎日投稿2年半。なんかしょぼく聞こえる。ズーン。それは物差しが違うから。とにかく、こうやって始めてから2年と181日、自分でやっている美容室で美容師として働きながら、 YouTube の毎日投稿を継続できているのも、いつも動画を見てくださっている方、たまにあいつどうしているかなと気にしてくださっている方のおかげです。皆さんのおかげでございます。いつも励ましてくれて本当に嬉しいです。いつも泣いてる。そして、皆さんが気になるチャンネル登録者数はですね、1366、1365、1364。下がってるやないけん。やばすぎるんです。900本目の時も1360から1370の間でした。50本作っているのに全く変わっていなくて、さすがに危機感を感じています。ぜひグッドボタンのハードルを下げて、今日も一日お疲れ様というぐらいで、毎日グッドボタンをお願いしますね。さらっと言ったけど、土下座レベルで言ってるね。はい。でもありがたいことです、本当に。コツコツ知っている方が増えてくれて、嬉しい限りでございます。先日僕誕生日だったんですけど、たくさんのコメントや DM でのお祝いメッセージ、僕は嬉しかった。皆さんのつながりは強いなと感じました。泣いた！ありがとうございました。引き続き、よろしくお願いします。プレゼントは半年間受付中なので、よろしくお願いします。いや、長すぎーん。つきましては、お友達や同僚のスマホを借りて、杉永チャンネルを開き、チャンネル登録をポチ、複数のメールアドレスで Google アカウントを作り、チャンネル登録をポチ、各種 SNS での拡散もよろしくお願いします。最低限よろしくお願いします。とにかく伸びは穏やかですが、新規の方がコメントをくださったり、参考になりました、よかったです、面白かったです、モチベーションが上がりましたなど、たくさんの嬉しいメッセージをいただいています。毎日動画を作るのも大変ですけど、リアクションするだけでも大変だと思うんです。僕のことを時々でも気にしてくれて、動画を見てくれて、それだけでも本当に嬉しく思います。グッドボタン、コメント、チャンネル登録など、皆様のいろいろなアクションが僕のモチベーションに変わっています。ありがとうございます。そしてみんなが早く知ろうと思っていた YouTube の収益の話、お金の話でございます。振り込まれた収益を全部言います。11,204円のあり、5,123円のあり、5,154円のあり、4,744円のあり、5,525円のあり、5,457円のあり、8,156円のあり、6,997円のあり、6,870円のあり、5,799円のあり。夢ありますよね。夢ありますよね。泣ける。まあ、あと収益の面で言うと、グッズをね、
最近作りました。 T シャツ以外にもおしゃれなグッズたくさんあります。普段使いできるものとなっております。概要欄にありますから飛んでください。まあ、その売り上げが2000円、一つ売れたら200円の収益、合計10点売れましたので2000円の収益となっております。だって一つ売れたら200円ぐらいの収益にしないとグッズが高くなっちゃうの。一つ一つの金額が高くなっちゃうから上げられないの。ありえないでしょって金額になっちゃうからさ、200円にするしかないじゃん。裏側言いすぎん。すいません、嫌いにならないで買って。でもさ、自分のグッズが10個売れただけでも相当すごいと思うんですよ。そんなことなかなかないよ。しかも僕の T シャツを着て辛いこと乗り切りましたっていう報告なんかを受けた時にはとても感動しました。泣きました。グッズを作るという挑戦をした価値はありました。グッズを作ったということでチャンネル登録者数が10人減ってしまったけど、最後の言うね、すまへん。ちょっと聞いてほしいんだけど、誕生日の動画、夏祭りに行った動画を上げたんですけど、その動画著作権的に収益化できませんって言われちゃって、え、何、フリー BGM のとこから撮ってるし、え、何にも問題ないでしょと思ってチェックしたんですよ。またやられたと思って調べたら、なんと動画の途中でサンバを踊っているシーンがあるんですけど、その時にその場で流れてる BGM が引っかかってた。軽井沢のアウトレットで遊んでいる時に、ゆっくりしている時にそれが発覚して泣いた。あのシーン面白いから切るのやだ。もう収益より面白さを取る。泣いたけど。まあ、収益を気にしてる気にしてると言いつつ、動画に対する投げ銭スーパーサンクス一回も来たことないけどね。絶対みんな知らないでしょ。結局まず一つ一つ目の前のことを頑張るしかない。一日一日を頑張って、一日一日を充実させて、一日の積み重ねがより充実したものになる、より良いものになる。僕の場合はその人生の中に皆さんに届ける動画が含まれている。皆さんの人生のほんの一部として楽しんでもらえたら僕はとっても嬉しいです。もっともっと伸ばしたい、もっともっとみんなに知ってもらいたい、常に模索はしています。やりたいことはあるんだけど、一日短くない？一日48時間ぐらい欲しいんだけど。そしたら一日2本動画あげる。そういう計算になっちゃうの？とにかくお金じゃない部分、自分の成長とどこかで誰かが楽しんでいただけたら、誰かのためになっているなら、僕はそれで嬉しいです。僕一人の頑張りで多くの人が学べたり楽しめているなら、それは僕にとって有意義なこと、有意義な時間の使い方、やりがいのあることです。でも数字だって求めたいよね。だって YouTuber だもの。杉をよろしくよ。そして僕はヒカキンさんやはじめ社長さんが所属するウームの収益化しているチャンネルが入ることのできるウームネットワーククリアスっていうのに所属しているんですけど、まあ、ウームの方とオンライン面談をして以来、それ以来あまり利用していない状態かな。メールでお知らせが来るんだけどさ、メールって見る？皆さん、ジョイサウンドのカラオケ音源をたまに使うぐらいかな。僕はウームの方と仲良くなりたい、友達になりたい、押してほしい、会議でご利用ししてほしい、事務所総出で売り込んでほしい。たくらみやらしいね、たくらみやらしいね。今日で YouTube 動画投稿本数950本目、最近では Instagram で楽しくお話をしたり、グッズを買って使っていただいたり、誕生日の時に皆さんとのつながりの強さを感じたり、自分の存在意義、 YouTube をやる意味を感じる日々、夏のキラキラした陽気に嫌気がさしたり、世間の楽しそうな雰囲気とは裏腹にやる気が落ちたりしたこともあったけど、どうにか950本目、2年半の毎日投稿を続けてこられました。僕にも悩みがあるように、皆さんにも悩みがあることでしょう。悩みが解決したと思ったら、また新しい悩みが生まれたり、幸せなはずなのに悩みが生まれたり、人生は悩み続けるもの。僕は最近では悩みがあるということは、より成長できるためのステップだと考えたり、常に上昇志向があるということで悪いことではないのかなと思っています。僕は皆さんの辛さを少しでも忘れさせたい。僕に何ができるかといえば、動画を皆さんに届けること。僕はこれからも皆さんに楽しんでいただけるように、ためになるような動画を届けていきたいと思います。僕はこれからも YouTube を真面目に真っ向勝負で頑張っていきたいと思います。
僕の YouTube に対するやる気を支えているもの、原動力は昔も今も今見てくださっている皆様です。いつも励ましてくれてありがとうございます。僕に何者にも代え難い喜びをくれて本当にありがとうございます。感謝してもしきれないのですが、僕にできることは YouTube の動画を作り続けることとチャンネルを伸ばしていくことだと思います。頑張っていきたいと思います。大人気 YouTuber になれるように野心を持って頑張ります。これからも皆さんと出会えたこの YouTube を大切に頑張っていくので見守ってください。杉永チャンネル YouTube 動画投稿本数950本目、本数が多ければいいとか長くやってればいいとか毎日投稿が偉いとかそういうことを言うつもりではなくて、皆さんと一緒に今日で950本目、僕はそれが本当に嬉しいです。いつもいつもありがとうございます。皆さんあっての僕です。最後になりますが、いつも支えてくれてありがとうございます。これからも末永くよろしくお願いします。はい、それでは本日は以上です。また会いましょう。バイバーイ。いつもありがとう。